めっちゃ重い。ちょっとアクタスに寄ってから新宿に行きます。新宿御苑駅に来ました。ここから8分ぐらい歩きます。前こう入っていったお店や釜飯が食べれるんですけど、すごい雰囲気良かったです。見えてきました。マジで目の前がセブンイレブン。かわいい。なんか水の流れる音が聞こえてきます。これか。はい。はい。おー、結構コンパクトかも。まずは温泉バッグ、そのままタオル持っていけるやつ、館内履きを、前に札幌の湯園も泊まったんですけど、そこと多分一緒。こんな感じの箱でアニメリティが置いてた気がする。よいしょ。あー、お菓子が美味しそう。あられとかりんとう、お茶を入れて後でいただきます。あとお水、ここなんか入ってるのかなあ、冷蔵庫と、ドライヤーとデロンギ。おー、こっちがお手洗いですかね。あ、畳なんや。おー、お手洗いと、あとはシャワールームです。このホテルは鏡がこっちにもある。このホテルは温泉がついてるので、シャワールームはちっちゃめで、あ、もう一人にぴったりって感じの部屋ですね。ちなみにハフのプランでは素泊まりだったんですけど、朝食を追加しました。2000円で朝ごはん定食みたいなのが食べれるらしい。この静かな空間でゆっくりしたいと思います。明日ちなみに有給なんで今日来たんですけど、うわーかっこいいでも見た目は正直前持ってたやつの方が好きです。ちなみにこっちが会社で使ってたやつで、割とこれは薄くて好きだったんですよね。で、これが新しいやつ。なんかめちゃくちゃ分厚い。絶対右の方がスタイリッシュじゃないですか？ほら。着替えました。ちょっとリラックスモードかな。今からお茶入れてお菓子をいただこうと思います。お茶は東京都のほうじ茶。宇治茶、静岡茶に並ぶ日本三大茶の一つ、狭山茶。あとこっちは緑茶かな。あ、同じか。狭山茶の緑茶。今日はほうじ茶をいただこうと思います。かりんとうって美味しいですよね。なんか野菜のかりんとうが好きです。玉ねぎとか人参とかかぼちゃとか入ってるやつ。で、玉ねぎが一番好きです。おいしい。おー、折れとる。なんか久々のハグステイで、ちょっと飽きたじゃないけど、私の中でのピークは過ぎたかなって思って、ただ今、月に1泊プランにしてるんで、もう1月も最後やしと思ってきたんですよ。そう、久々にホテルに泊まってるんですけど、い
やっぱなんか違うなって思いました。今家がまあまあ綺麗なんで、もうそれでいいかなって思ってたけど、なんか落ち着き具合、なんだろう、リフレッシュできる具合がホテルの方が高いなって思いました。なんでなんだろう、何もないからかなし、ここはやっぱりお部屋も綺麗し、何より温泉があるので、それが今めちゃめちゃ楽しみです。ちなみに今日は月曜日なので、お客さんも少ないんじゃないかなと踏んでます。ちょっとコンビニに行きます。お弁当持ってきたんですけど、まさかの箸忘れて帰りました。だいぶ雰囲気ありますよね。目の前にセブンイレブンある立地が素晴らしい。ちょっとお部屋に戻ってご飯食べてお風呂に入ろうと思います。ちっちゃいやつ。コンビニでアサリのお味噌汁と、これ好き、塩むすびと、あとなんかこれよく見ますよね、宣伝。みちょアップルカモミールの味です。美味しそうやなと思ってちょっと買ってみた。あとはお弁当を今日実は持ってきてて、最近在宅勤務が増えたんで自炊してるんですけど、サラダと鶏ハム、これさっき作ったやつとイカです。で、無事お箸もゲットできました。いただきます。これ温めてくるの忘れちゃった。まあいっか。まずはじゃあアサリのお味噌汁からかな。鶏ハムすごい綺麗にできたんで見せてもいいですか？じゃん。これで鶏胸肉が美味しく食べれます。お風呂行くよ。露天風呂があって、そこから新宿の夜景が見えて最高でした。温度、湯加減もアイス。前に大阪行った時にもらった試供品で保湿して寝ようと思います。おやすみなさい。明日は朝ごはんだから早起きします。